今日の目標は？今日は暑くても頑張ってそうだね。でも気持ち悪くなったらいいよ。はい、今日の目標は？トレーニングの番号のを意識して滑ります。よし、頑張って。はい、今日の目標は？靴ずれしてるけど頑張ります頑張ってくれ。はい、今日の目標は？今日の目標は、足の番号意識と重心のしっかりやっていきたいと思います。はい、じゃあ頑張ってください。クロースダウン。アップ、クロスダウン、アップ。1本目。